こんにちは、クレヨンです。本日は2026年3月14日。現在地は西日が眩しい中央道の府中競馬場付近です。今年も気づけばあっという間に3月。見知らぬ旅人が集う316キャンプに向けて今年も車を走らせています。今年は3月16日が月曜日なので、滞在日程をどうしようかと悩んだ結果、3月15日からの2泊3日で楽しむことにしました。大月ジャンクションから河口湖方面へ。この時間帯にはあまり通らない場所なので、普段見ている空と違う色合いがとても新鮮な感覚。夕日に照らされた富士山が暗くなってきた空に浮かび上がり、とても素敵です。この日は旅人が御用達のフォレストモルに立ち寄り、3日間のメイン食材を調達します。薪屋ネイチャーで薪を仕入れる鉄板コースを回った後は、道の駅、朝霧高原で夕食を食べつつ、仮眠を取ることにしました。夕食は弁当箱に詰めてきた残り物カレーがメイン、車のレンジで温めて食べる節約飯です。トッピングはフォレストモルのイオンで買った鶏天とコロッケ。一緒に買ったくるみ団子はお隣の長野県ご当地製品です。美味しそうだったのでデザート用に買いました。今年の316キャンプも楽しもうと前々夜祭の乾杯をして、この日の夜は更けていきました。おはようございます。道の駅のオープンを待ちながら軽く朝食。家の余り食材で作ったホットサンドとイオンで買ったお勤め品の豆でサステナブル朝食です。朝食を済ませたらここの道の駅で食材を買って、もう一月になっているお店に寄りつつ、ふもとっぱらへ向かいます。上空は青空が広がり良い天気ですが、山の稜線付近には雲が出ています。朝起きた時はすっきりと見えていた富士山も雲に隠れ始めてしまいました。お店がオープンしたので早速買い物へ。店内をうろうろしながらお目当ての品を確保しつつ、他にも美味しそうなものがあるかと物色していきます。何やら気になるビールを発見。一瞬焼きそば味のビールかと思いましたが、焼きそばに合うビールらしいです。これは試さなくちゃいけません。キャンプ飯に合わせる日本酒もこちらで物色します。富士宮市にある4つの酒造のお酒がずらっと並んでいます。どれも美味しいと思うのでジャケ買いです。ゆるキャングッズのチェックも忘れずに。サクサクと買い物を済ませたら続いての目的地へ向け出発です。
賑わっている日曜日のふもとっぱらを横目に、国道139号線を南下。ふもとっぱらへの入り口も通過して、市街地方面へ進んでいきます。到着したのは、こちらのお店です。新鮮な鶏肉や卵が手に入るこちらのお店で、最後の食材を調達していきます。まずは、平飼い有精卵を確保。こちらには冷凍の鶏肉や焼き鳥などが、種類豊富にずらりと並んでいます。他にもいろいろな部位の生精肉や、美味しそうなお惣菜が並んでいますが、今回はこちらのショーケースに並んでいる生の焼き鳥を買っていきます。生の焼き鳥は1本ずつ買うことができるので、少量でいろいろな種類を食べたい人にぴったり。定番の串から初耳の部位まで、さすが養鶏場直営といった品揃えです。注文中の人が多かったので、並びながら注文表に記入。書いた紙を店員さんに渡すと、番号札を渡されるのでそのままレジへ並びます。前々から食べてみたかったこちらの焼き鳥、夜の宴が今からとても楽しみです。無事に買い物も完了したので、いよいよふもとっぱらへ向かいます。1年ぶりのふもとっぱら。何度見ても富士山と牛舎の景色はいいですね。まずは昼食を食べようと、金山テラスへやってきました。13時前でしたがバーガーは売り切れ、そしてラーメンも全滅でした。ということで、唯一残っていたカレーをチョイス。このカレーも実は未体験のメニュー。どんなカレーかとても楽しみです。残念ながら富士山は隠れてしまいました。カレーはトマトの酸味が程よく感じられて、どちらかというとあっさりとした感じ。トッピングのフライドオニオンっぽいカリカリで、食感も楽しめてとても美味しいカレー。ペロッと完食して大満足でした。カレーを食べてからのんびりしていると、あっという間に時は流れ、迫る夕方。空も雲に覆われ肌寒くなってきたので、焚き火をスタートします。
焼き鳥を焼くので炭も多めに投入。焚き火を育てながら、ゆっくりと夜を迎えていきます。晩ご飯の準備も進めていきます。初日の夜はキムチ鍋で、体の中からも温めていきます。ストーブの上で煮込んで完成したキムチ鍋、とても美味しそうに出来上がりました。キムチ鍋ができたところで、とりあえず乾杯。316前夜祭をスタートしていきます。焚き火も良い感じに置き火になってきたので、お楽しみの焼き鳥も焼いていきます。肉汁の焼ける音と立ち上る香り。徐々にこんがりと焼けて見た目も美味しそうになり、焼いている最中からよだれが止まりません。美味しそうに焼き上がった焼き鳥。今回は塩焼きで食べてみましたが、期待通りのとても美味しい焼き鳥。内臓系も全く臭みなく、どれもジューシー。とても美味しい焼き鳥で、力角のお店がまた一つ増えました。その後もいろいろな串を楽しみつつ、初日の夜は更けていきました。迎えた316当日。日が差すことはあるものの雲が多い朝。不尽ぬはチラ見え程度ということで、完璧な景色とは言えませんが、特別な316の空気感をたっぷりと楽しんでいきます。コーヒーをドリップしながら朝ののんびりなひとときを、ゆったり楽しんでいる時でした。Oh no! 立てかけていた棒が直撃してこのありさま。まあ、こんなことも、後で思い返せば楽しい思い出になるはず。ということで、気を取り直してもう一度。コーヒードリップを2回も味わえたなんて。スーパーポジティブに、楽しむ朝。青木養鶏場とふもとっぱらで買ったプリンを、食べ比べながら過ごすひとときでした。気づけば時間は12時、いそいそと始める12時の乾杯の準備。どこにいるかはわからないけど、同じ空の下、同じ気持ちで楽しんでいるみんなと乾杯です。
その後は大胆にアレンジした富士宮焼きそばを昼食に作って、道の駅で買った焼きそばに合うビールを体験。生姜の風味が強いビール。焼きそばのお供の紅生姜を意識したのかな。といった感じでした。昼食後は場内をテクテクと散歩。平日にしては多くのテントが立ち並ぶ場内。この中に同じ楽しさを味わいに来た人がどれくらいいるんだろう。と、想像しながらの散歩。誰がどこにいるかわからない。誰に会うことも言葉を交わすこともなく、ただそれぞれの時間を過ごす。共有したのは、同じ空と同じ景色だけ。こんなワクワクするイベントよく思いついたなぁと。あの発案者に感謝の気持ちを抱きながら、無数に広がるテントを眺めて歩きました。その後も、15時の乾杯をつつがなく執り行い、夜の宴と時は流れていきました。夜が近づくにつれ、暑くなってくる雲。雨を予感させる、グレーな空が広がっていきます。夜を迎える準備は、おこもりもできるスタイルで。この日は肌寒い夜にぴったりのおでんと、日本酒が宴の主役。どこかにいる、同じ時間を共有しているだけの、言葉も交わしていない人たちとのキャンプを楽しみながら、時折雨の降る静かな夜を過ごしました。朝から少しずつ雲が消えていき、遅めの朝食を食べる頃には、時折富士山が顔を見せてくれるようになりました。最終日の朝は、道の駅で買ったベーコンと青木養鶏場で買った新鮮卵で作ったベーコンエッグホットサンドに、春一ブレンドのコーヒーをいただきます。朝食後は、もう一度場内を散歩。最後に名残を惜しむように、316の雰囲気をじっくりと味わいます。今年も思う存分楽しんだ316キャンプ。とても綺麗な景色に恵まれたわけではないけど、隣にいるかもしれない、名も知らぬキャンパーたちと共有した景色は、とても特別。また来年もこの景色が見られたらいいなと、富士山にお願いして幕を閉じた、今年の316キャンプでした。